焼肉の食べ放題、どれだけ食べれば元が取れるのでしょうか。焼肉の食べ放題のお肉の原価は1グラムあたり1円から 1.5 円です。牛肉のみをひたすら食べたとして、元が取れる量は約2キログラムになります。肉の原価です。カルビ100グラム138円、ロース100グラム246円、ロースステーキ100グラム278円、バラ100グラム298円、ミックスホルモン100グラム460円、タン100グラム538円。狙いどころはロース、ロースステーキ、バラ、ミックスホルモン、タンとなります。アメリカの履歴書には顔写真を貼る場所がない。これは会社側は採用の際、出身国や人種、肌の色等によって差別をしてはいけないと決められているためなんです。同じ理由で年齢や性別を書く欄もなく、応募時に会社側がわかるのは名前だけなんです。サンタクロースはクランプスと呼ばれる二人の怪人を連れてきます。良い子にはプレゼントを与え、悪い子にはクランプスに命じてお仕置きをします。女性の方へ、人目につくところや外でメイクをするというのは時間の有効活用でとてもやりやすいと思いますが、実は昔では外でメイクするイコール私、体を売っていますという意味だったそうです。なのでこれからはそこら辺を考えてからメイクをどうするかお決めください。中世の西洋では幼少期の少年にドレスを着せて育てる風習があったそうで、その当時男の子の方が早くに亡くなることが多かったので、死神の目をごまかそうとしたのだとか。サザエさん一家の学歴です。波平さんは京都大学、船さんは日本女子大学、マスオさんは早稲田大学、サザエさんは川村女子短大中退、サブちゃんは一橋大学、アナゴさんは京都大学、ノリスケさんは東京大学、太子さんは立教大学となります。エンディングのじゃんけんは煙突の煙でじゃんけんの勝敗が分かってしまいます。レディースデーの多くは水曜日に集中している。これはデパートが水曜日を定休日としていたことと関係している。1980年代には多くのデパートが水曜日を定休日としていたので、一部の映画館が水曜日の客寄せのために新たな
女性用のサービスを始めたのがきっかけである。一日二回つぶやくだけで気持ちよくなる方法。脳を騙して脳内ホルモンを出しましょう。朝目が覚めたら、今日も絶対良いことあるぞと声に出して笑顔で言います。夜寝る前に、今日も一日頑張れてよかったと声に出して笑顔で言います。痴漢にあっても声に出す勇気がない人は、携帯の着メロを鳴らすといい。みんなの注目が集まるからって刑事さんに言われました。お寿司屋さんはマダイ、ボタンエビ、縁側、ウニなどを食べられると儲けがあまり出ないんです。地球上で一番収穫量が多い果物はブドウです。そのうち生食用は全体の2割で、生産されたブドウの8割はワインを作るために使われます。日本のテレビの歴代最高視聴率は、1963年、昭和38年の12月31日、大晦日に放映された第14回紅白歌合戦で、その視聴率は 81.4% でした。ゴキブリの脳にも一応記憶を司る海馬に近いものはあり、昆虫の中ではかなり知的な生き物です。数時間レベルの記憶なら持ちますし、その時間の中であれば学習もいたします。記憶したことを復習するゴールデンタイムは、記憶後の1時間以内と寝る前の5分、よって勉強した1時間以内に復習する、寝る前の5分間の復習時間に費やすと、記憶にはかなり効果的です。エリーゼのためには、当時のベートーベンの字があまりに汚かったため、テレーゼのためにと書いたつもりが、読み間違えてエリーゼのためにとなった。目を閉じるだけで7割の睡眠効果があります。夜はメラトニンの分泌量が
多いため、豆や野菜を多く摂れば睡眠促進になります。眠れないということで起きて動く人が多いですが、目を閉じているだけでも効果はあります。世界最強の毒素であるボツリヌス毒素は1グラムでなんと人間を100万人殺すことができます。ちなみに青酸カリの殺傷能力は1グラムに対して5人です。ゆで卵ダイエットとは、めちゃくちゃ時間をかけてゆでた卵を食べても太らないんです。非常に硬いゆで卵は消化が悪い食べ物で、胃液がこれを分解するのにはとても大きなエネルギーが必要になります。そのエネルギーはゆで卵が持つカロリーより大きいため太らないと言われております。よくお風呂で居眠りをする人がいますけれども、それは温浴によって血管が拡張、血圧が低下したことによる失神、気絶なんです。入浴中の失神は危険ですし、実際年間1万4000人、交通事故の3倍もお亡くなりになっております。入浴中の死亡事故はくれぐれもお気をつけください。不思議と声が出るようになる裏技です。1、首を軽く伸ばします。2、背筋を伸ばします。3、顎の力を抜きます。4、顔の角度を少しだけ上向きにします。たったこれだけで声の出方が全然変わりますよ。人間の脳は一日の間に勉強したことを主に22時から午前2時の間に記憶します。だから受験生は22時に寝て4時から5時くらいに起きるのが望ましいんです。しかも朝便をするときは日の光を浴びると脳が活性化いたします。セロトニンも出ますし、夜にはメラトニンになります。ラジオ体操には第1と第2がありますが、ラジオ体操第1とは一般向けに作られたもので、ラジオ体操第2は職場向けに作られたものなんです。仮装の際に
カツラは困る。仮装ではカツラを燃やすことは原則として禁止されています。しかし遺族にカツラですか？カツラを外しますよ、などと言いづらいこともあって、カツラをつけたまま仮装されることもございます。自動販売機の下にお金が落ちている確率はなんと 10% もあるんです。人間がゴキブリ様を怖がるのははるか大昔、私たちが猿だった頃、全長1メートル超えのゴキブリの祖先に捕食される立場にあったための本能的な恐怖らしいんです。ゴキブリに食べられる立場だったんです。宝石として人気の高いトルコ石の産地は主にシナイ半島とイランで、トルコではほとんど取れたことがありません。サッカーのボール支配率は以前は計測員がストップウォッチで測っておりました。2008年頃からミサイルを追尾する軍事技術を応用して算出するようになりました。注文すると当たり前のようについてくるコーヒーの受け皿。この受け皿はコーヒーを冷ますためにあるんです。昔の人はコーヒーを受け皿に移し、冷ましながら飲んでおりました。ダイヤモンドが本物か偽物かの見分け方です。ダイヤモンドを冷凍庫で5分くらい冷やせば準備は完了。本物のダイヤモンドは熱伝導率がずば抜けて高いので、冷凍庫から取り出すとすぐに温度が上がり、曇りが消えていきます。ソーセージとは、腸詰め食品全般で、ウインナーとは、ソーセージの一種で、羊とヤギの腸でできたソーセージのことです。なんと、じゃんけんには必勝法があります。じゃんけんの時、同じ手を続けて出す人は少ないんです。これを利用して、前回相手が出した手に対し、負ける手を出せば勝てる可能性は高いんです。心理学の教授から聞いたのですが、小学5年生、中学2年生、高校2年生の時にハマったジャンルというのは、一度
熱が冷めても再燃しやすいそうです。昔ハマった遊びにまたハマるのもいいのではないでしょうか。ゴキブリが嫌いなあなたへ。12月から2月の間で家中のドアや窓を開けれる場所を全開にして換気扇を回します。それを3時間以上放置します。できたら一晩中。これでゴキブリの卵がすべてダメになります。その卵を見てゴキブリはやばいと思い、他のところへ移動いたします。お試しあれ。爪でわかる健康状態です。丸ではない、白い斑点がある。これは神経の疲れです。爪に黒い縦筋がある。内臓疾患の疑いがあります。爪に黒い斑点がある。体力が消耗している可能性があります。横に段がついている。栄養状態の低下または心理的ショックがあるかもしれません。縦に筋がある。喉や肺に不調または身も心もぐったり疲れている可能性があります。水が蒸発して雲になってまた雨になって地上に戻ってくるまで約80年。人間は80歳になったら自分の生まれた時の涙にもう一度出会えるってことなんです。全く同じ人が生まれてくる確率は10の24乗分の1だそうです。これは宇宙規模で考えてもほとんどありえない数値らしいですが、ゼロではありません。あなたがもし16歳以上だったら 84% の確率で将来結婚する人とすでに出会っております。日本ではなく世界の駅乗降者数ランキングです。世界のです。1位新宿駅、2位池袋駅、3位渋谷駅、4位大阪駅、これは梅田駅も含みます。5位横浜駅、6位北千住駅、7位名古屋駅、名鉄近鉄を含みます。8位東京駅、9位品川駅、10位高田馬場駅です。すべて日本なんです。ちゃんと寝ているのに眠くなってしまう人の特徴です。寝る直前にテレビや PC などの強い光を浴びている。5分から10分二度寝をしてしまう。夕食の食べ過ぎや夕食時間の遅さ、運動不足で全身の筋肉が硬い
頑張り屋で向上心が強い傾向がある。睡眠時間の取りすぎなどです。人は生まれてくる前に神様から自分の寿命を教えられて、それでもいいと決意した赤ん坊だけがこの世に生を授かるらしいんです。4月4日と6月6日と8月8日と10月10日と12月12日は毎年同じ曜日になります。女の子の名前に子がつくのは私の子供という意味です。結婚して名字が変わり離れ離れになることがあろうと、あなたは私の大事な娘ですよという願いが込められております。優しい嘘一覧表です。忙しいのに大丈夫、疲れているのに大丈夫、会いたいのに大丈夫、一緒にいたいのに大丈夫、帰り際の大丈夫、笑いながらの大丈夫、泣きたいのに大丈夫、寂しいのを言えなくて大丈夫、大丈夫じゃないのに大丈夫。ある人の好意を獲得するためには、初めから好意的態度を取り続けるよりも、初めのうちは無関心のふりをするか、むしろ否定的な態度を取っておいて、次第に積極的な関心を示し、好意を明らかにしていく方が効果的である。吸血鬼は恋をするとその相手の血しか飲めなくなり、その吸血衝動は日々強まり、しまいには血を吸い尽くし殺してしまいます。しかし相手の血しか飲めない体は変わらないため、吸血鬼も餓死します。恋する相手を生かしたいなら、吸血衝動を自ら耐え忍び、餓死するしかないんです。これは吸血鬼は恋をできないというふうにも取れます。4月1日はエイプリルフールです。嘘を言って遊ぶ日です。4月2日はイギリスでトゥルーエイプリールフールと言います。これは真実しか言っちゃダメな日なんです。それなので4月2日にプロポーズをする人が多いらしいです。さすがイギリス。英国紳士ですね。ロマンチック。
整形外科医師がまぶたの筋肉だけはどうやっても鍛えられないし、伸びたら元に戻らない上に、その筋肉が衰えると頬のたるみ、ほうれい線の元になるから、つけまつげをする人はいろいろと覚悟をするようにねって言ってて震えた。お昼何食べたい？何でもいいよ。どこ行きたい？どこでもいいよ。どうしたの？別に。の何気ない一言は喧嘩の原因です。知らないうちに相手の期待を裏切ってしまいます。相手に心を使うことは大切です。親からの愛情をたくさん受けた子は子供と遊びたがります。しかし、親からの愛情が足りない子は大人と遊びたがります。国際的人気キャラでおなじみのミッキーマウス。日本だけでなく海外でもディズニーランドで登場しますが、実は海外と時間を調節して世界に一体しかその場に現れないんです。つまりディズニーランドで登場した場合、他国のディズニーランドでは登場はしておりません。ハイエナはイメージと違い、そんなにずるくはありません。ハイエナは集団で狩りを行い、自分たちの食料は自分たちで調達しています。むしろそれをライオンに横取りされることも多く、中にはライオンが食べている屍肉の 80% はハイエナが殺した動物のものという研究結果もあるぐらいなんです。二重人格になるのは、自分の中の認めたくないものやトラウマを自分のことではないと思い込むために、その記憶を所有するための人格を作るためである。トランプが52枚なのは、1年が52週であることを示しています。ダイヤが春、ハートが夏、クラブが秋で、スペードが冬の四季を表していて、カードの数字をすべて足すと364になります。そこにジョーカーを1として加えると365、1年の日数になります。人類学では身長160センチから169センチまでを中身長とし、150センチから159センチは低身長、150センチ未満は超低身長といい、170センチから179センチは高身長、180センチ以上は超高身長といたします。
陰口の反対語に日向口という言葉があるらしい。当人のいないところでその長所について大いに語り合うことなんです。お金は一切かかりません。いっぱい皆さんで褒め合いましょう。ほくろの位置の意味とは、額中央は体勢です。生え際幸運、右のまぶた端離婚、左のまぶた端長生き、右目尻モテる浮気癖、左目尻寂しがり屋、小鼻金運なし、口の端財産運あり、左頬夫婦円満、右頬神経質、顎周辺不動産運あり、唇食べ物に困らないグルメとなっております。男性がカラオケで女性のボーカルの曲を歌いたいときは、キーをプラス7に設定して1オクターブ低く歌うと気持ちよく歌えます。逆に女性が男性ボーカルの曲を歌いたいときは、キーをマイナス7に設定して1オクターブ高く歌うと気持ちよく歌えます。恐怖を感じる差は遺伝子で決まります。恐怖遺伝子は人種によって所有の有無が大きく異なっており、その比率は日本人は 97%、 アメリカ白人 77%、 インド人 67%、 ドイツ人 64%、 アメリカ黒人 44%、南アフリカ人 32%。 つまり日本人はダントツで怖がりであるというのがこの数値でお分かりいただけると思います。虫の蜘蛛はカマキリと同じく交尾が終わるとオスはメスに食べられてしまいます。しかし中には食べられるのが嫌な種類もいるらしく、メスを糸でぐるぐる巻きにしてから交尾をするクモもいます。輪廻転生で六道をぐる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 回る説がありますが、実は何度生まれ変わっても人間道にしか生まれ変わらない人がいます。そういう人は人間として他の人間よりも賢いとされております。就寝前に歯磨きをすると歯茎への刺激により睡眠を促進するメラトニンの分泌が妨げられて
不眠の原因となり、歯磨き粉に含まれる芳香剤が引き起こす爽快感は、エスプレッソコーヒー2杯分と同じ不眠効果を引き起こします。大阪人の歩くスピードは秒速約 1.6 メートルで世界で最も速いんです。ハンガリー語で塩が足りないことを塩足らんと言います。泣かない子は手がかからない子ではありません。愛されることを諦めた子である。逆に大声を上げて泣く子は愛されて育った子である。テセウスの船というパラドックスがある。とある船を何度も何度も修理していると、最初に使われていた部品はすべてなくなった。この船は最初の船と同じなのか？というものです。亡くなった人のどこを真っ先に忘れてしまうのか。その人の声そのものらしいです。青いバラの花言葉は、もともとは不可能でしたが、研究の結果、作り出すことに成功したため、不可能から奇跡に花言葉が変わりました。肌のきれいな人がやっている習慣です。腹八分。肉と魚は控えめ。野菜と果物は多め。間食しない。1日最低1リットルの水を飲む。十分な睡眠と早寝早起き。毎日快便。よく笑う。運動や入浴で体温を上げる。就寝前3時間は食べない。ドラえもんの誕生日はもともと2012年9月3日でしたが、連載が進むにつれて近づいてしまったので2112年に変更されました。来年の2022年9月3日はドラえもんの生誕10周年になります。ドラえもんが誕生してから10年。今の現在はドラえもんの世界と比べてどうですか？人間は図星をつかれると動揺と同時に反撃しようと言葉もしくは体が動いてしまいます。普段あまり内面を出さない人ほどその反応は大きいんです。特に偽ってきた真実や好き嫌いなどの感情に
敏感である。金玉を蹴られた時の痛みは9000出る。痛みの単位で一度に子供を160人産んで3200本の骨を折る時の痛みに匹敵するんです。だから女性の人たち、頼むからバカにしないでください。これを男の人は人生で何回も経験をするんです。いやらしいことが起きると男性は女性の8倍の性欲を感じるっていうのが科学で証明されたらしいです。それはその男性が強い弱いにかかわらずです。つまり対等に付き合っているカップルがいたとしたら、彼氏は彼女の8倍の性欲を隠して毎日笑っています。これが男の強さ。東京駅の京葉線ホームが遠いって言う人は、有楽町駅で降りて一度改札を出てから京葉線ホームに向かうと近いですよ。なんとこれは JR 公認で、有楽町駅で京葉線に乗るから一度出してくれと頼むと小さな券をもらえます。それを京葉線のホーム近くの改札で出せば入れるという裏技です。15歳から12歳が対象なのがロリータコンプレックス。12歳から7歳が対象なのがアリスコンプレックス。7歳から5歳が対象なのがハイジコンプレックス。幼稚園児以下が対象なのがペドフェリアです。みんなも正しく使いましょう。サザエさんのエンディングのじゃんけんには必勝法があります。サザエさん一家が最後に入る家の煙突の煙が輪っかだったらグーです。ニョロニョロ状だったらチョキ。煙が何も出てなければパーです。やってみてください。まだ流星群が見れていない人と、また見たい人へ。12月は流星群が2つきます。12月の12日から14日にかけて、双子座流星群がやってきます。双子座流星群は1時間に100個も見れる場合があるらしいです。12月の19日から23日にかけましては、こぐま座流星群がやってきます。この機会、12月流星群を見てみましょう。夜空を眺めてください。お風呂で体を洗う順番で性格がわかる。足から洗うタイプは自意識過剰、自己中心的タイプです。腕からは
超甘えん坊の寂しがり屋。頭、髪から洗う人は二重人格。好奇心旺盛で中途半端。胸、お腹から洗う人。ネガティブで神経質。股間から、赤落とせ。ドラゴンボールのフリーザ様が理想の上司とされるわけとは、敵であろうと優秀な人材はスカウトします。弱い部下には武器を与える。部下相手にも敬語を使います。現場主義で的確な判断をします。優秀な人物には失敗しても挽回のチャンスを与えます。髪をサラサラツヤツヤにする方法。100円ショップで売っているスプレータイプの容器にコンタクトレンズ用の精製水を入れます。風呂上がりの髪に吹きつけてからドライヤーで乾かすと髪がサラサラのツヤツヤになります。もともとが水なのでベタつくこともなし。お試しあれ。飛び出せ動物の森がやりたいけれど諸事情でできない方におすすめしたいのが、シレン、 SIREN、 シレンというゲームです。のんびりとした村で仲間に引き入れようとしてくれる村人たちと交流したり、鮮やかな風景を眺めながらいつもとは違う日常を味わえます。鳥さんやワンちゃん、さまざまな海洋生物なんかもいますよ。聞いたら怖い花言葉。アジサイ、あなたは冷酷で美しい。クワ、大好きだから一緒に死にましょう。ガマズミ、見捨てたら自殺します。リンドウ、悲しむあなたがとても好きです。毒ニンジン、あなたのためなら死んでもいい。怒りそう、あなたを絶対に逃さない。名前の母音で性格がわかるらしい。母音が A で終わる名前の人は恋愛においてもきつい性格、芯の強い人が多いようです。愛は竹を割ったような性格、爽やかで素直な人が多いようです。優はネクラな性格や恋愛感情を表に出さない人が多いようです。 E は頑張りや努力家が多いようです。 O は優しく癒し系が多いとか。ため息をつくと不幸になると言われておりますが、
ため息にはリラックス効果があります。血流量が増え、ネガティブな感情を軽減し、そして新鮮な酸素を供給することで活性酸素を除去してくれます。実は良いことづくめなんです。1月生まれは人を大切にする。2月生まれは楽天的。3月生まれはしっかり者。4月生まれは魅力的。5月生まれは優しい。6月生まれは人の幸せを喜べる。7月生まれは明るい。8月生まれは憎めない。9月生まれは落ち着いている。10月生まれはマイペース。11月生まれは真面目。12月生まれは変態。親のお葬式をまだ出したことがない人は覚えておいてほしいのです。死亡届が出ると本人名義の銀行口座が凍結されて引き落としができなくなります。死亡証明書が出ましたら、どんな手を使っても真っ先に口座から全額下ろさないと明日の食費すらない事態になりかねません。ウェブエラーの意味です。400アドレスミスってないですか。401パスワードが違いますよ。403一般人には目に毒なのよ。404そんなページはないから帰れ。500プログラムが間違ってんじゃねえかな。503ただいま混雑してますよ。サーバーメンテ中だよ。体育座りをする。そして後ろに寝転がります。5秒間ゆっくり息を吐きながら膝を胸に思いっきり引き寄せます。それを5回。起床後、半身浴前、睡眠前に行えば股関節が鍛えられまして、血液循環が良くなります。そして体も柔らかくなります。イコール痩せやすい体質になります。冷え性も改善します。お試しください。カップとグラム数です。3A カップは 17.8g。AA カップ 60g。A カップ 142g。B カップ 280g、 C カップ 480g、 D カップ 764g、 E カップ 1140g、 F カップ 1620g、 G カップ
2200g、H カップ3000g、I カップ3800g、J カップ5000g、K カップ6200g となります。